もうカメラが帰宅部。どうしたんですか？帰宅部です。カメラが帰宅部。はい。帰宅部。小関さんの帰宅を撮影して YouTube で配信する。おお。帰宅部です。部活動なんですね。部活動です。おお。小関です。はじめまして。はい。今回が初回です。なんと見て。小関部です。小関部。はい。帰宅部です。あ、小関部です。じゃあよろしくお願いします。はい、はい、じゃ あのこのまま乗っていただいて。はい、あ突っ込む人がいないんですもんね。そう今のは今のボケですですよね。はい、すいません。佐藤史郎さん、室剛さん、山田さん、筆頭としてどうやったらいいんだろうってまだ探ってる。今日タップを褒められたんです。その時は好きな女の子がいて、すごい珍しいです。実はタップダンスからこの業界に入ったって言っても過言じゃなくて、いかにいい状態で湯船に浸かれるか。今日はあのモンティパイソンのスパマロットっていうのを、はい、あの舞台をこれからやるんですけど、それの稽古終わりですね。コメディ作品で演出家が福田雄一さんですね。多分今さっき通り過ぎたから、福田さんそこら辺にいらっしゃるかな。あの山田孝之さん主演で、豪華なメンバーですごいお笑いをお届けします。で、小関さんの役どころはどうなんですか？役どころは、はい、ロビンという役でして、うん、臆病者、うん、とにかく臆病者で、ちょっと抜けてるんですかね。だいぶ昔のヨーロッパのを舞台にしてる話で、もともとは、ホーリー&グレイルっていう映画があるんですけど、イギリスの結構前、何年か忘れちゃったけど、かなり前の45年前の映画で、あのイギリス人なら誰もが知ってる映画で、それを元にしたコメディーミュージカル、それをいじったコメディーミュージカルですね。僕実はあの今回の1月からの公演で4年ぶりの舞台になるんですけど、4年前にやってた役の名前がロビンなんですよ。その時は好きな女の子がいて、大好きすぎて、大好きがゆえに格納庫に閉じ込めちゃうっていう役で、もうこの臆病者と格納庫に閉じ込めるっていうの差がすごい大きくて、久しぶりのロビン、まだ別で、全然別で楽しみだなっていうふうに思ってますね。同じ名前なのに全然違うロビンなんですね。全然違う。ちなみに福田さんとは今までお付き合いというか一緒のお仕事っていうのは、勇者よしひこで一度ゲストとして出させてもらって以来ですね。その前に一回ハンサムライブ、あのアミューズの若手俳優が年末に、大体年末にやってる感謝祭を一度こう丸々福田さんがやった回があって、それがあって、吉彦があって、今回ですね。福田流というか、佐藤史郎さん、室剛さん、山田さん筆頭として、健人君もそうか、賀来賢人君もそうだけど、確立してるので、そこに改めて飛び込むっていう感覚ですね。どうやったらいいんだろうってまだ探ってる最中です。まだお芝居の稽古が始まって今日2日目なんですけど、あの1幕全部通しました。立ちで、それもすごい珍しいことなんですか？すごい珍しいです。だって昨日本読みしたんですよ。あ、もういきなりじゃあそれで通し、はい、でもう1幕のオープニングから最後幕が閉じるまで、ダンスも歌も込みで全部通しちゃって、すごいな、早いなと思って。まだついていくのに必死ですね。その演出の付け方とかはやっぱり独特なんですか？まだ何もおっしゃってないんですよ。あ、もう通しただけ。はい、福田さんはご自身もおっしゃってたし、今回あの息子さんである福田成志くんが
タップダンスの振り付けとして入ってて、僕実は今回タップを踊るんですけど、その時に聞いたら2週間は福田さんは何もおっしゃらない、役者たちで作って、それを2週間後くらいから福田さんがこれが良かったって言って固めていくっていう流れみたいで、まだ2日目なので何も、今日タップを褒められたくらいです。タップは今までもやられてたんですか？実はタップダンスからこの業界に入ったって言っても過言じゃなくて、そうなんですか。タップダンス小学1年生の時に始めて、そのダンススクールの中にたまたまこう芸能というか書類を出す環境があって、この道に進んでいったので、タップダンスがきっかけですね。じゃあもう今回はじゃあ一番得意なところ、はい、そうですね、体に染み付いてました。結構ブランクがあって、本当小1から7、8年くらいしかやってないので、それからブレイクダンスだったりとか、もう舞台に入ったりお芝居の方に専念したりとかっていう風になっていったので、たまに息抜きにレッスンに行くくらいでしたね。だからステージでやるのはハンサムライブで一瞬やったことあったんですけど、本当一瞬だったので、それを抜きにすると初めてですね。もともとタップダンスはどうして始めたんですか？タップダンスはメリーポピンズっていう映画があって、それを幼稚園生の時にハマって見てて、で屋根の上でこうカチカチ踊ってるのかっこいいって言ったのを聞いて、親がそれはタップダンスっていうっていうことを調べてくれて、じゃあ小学1年生から習いに行ってみようかって言って、興味があるうちに行ったっていうのがきっかけでした。僕も本当ノリで準備稽古っていうのがあったんですけど、準備稽古の初日に、僕実はタップできるんですけど、大和優真くんが今回踊るのでスケジュールに書いてあって、いいな僕も踊りたいって言ってたのが、次の日にじゃあやりましょうってなってっていう感じでした。じゃあ元々はやる予定じゃなかった？やる予定じゃなかったんです。やる役じゃなくて、でもこう見せ場を作ってもらったっていう感覚ですね。ようやく小学生の時の自分の練習が報われるなって思ってます。メリーポピンズからのここに、じゃあちょっとその帰宅部なので、帰宅に関することも聞きですね。この時期はあの最新の今日の稽古映像っていうのが見られるんですよ。帰り道ずっと稽古映像を見て、ちょっと思い出して寝る前までに一回振り返るっていうのは今回の作品ではやってますね。あとまあ自分へのダメ出し、今なんかダメ出しする人がいないので。あ、そっか、何も言ってくれないからまだ、はい、そう自由にやってっていう環境だから、なんか自分にダメ出ししたいなっていう、なんか子役からやってると、なんかダメ出しはしてもらうことは嬉しいことだって習ってるんですよ。ダメ出しされなくなるとそれはもう無関心になるから、無関心ってのは一番役者にとって酷なことだ、良くないっていうのを言われてきてるので、振り返りたくなっちゃいますね僕は。じゃあ、お芝居の稽古の時はそうやってこう見ながら書いたりされてると思うんですけど、そうですね、映画とかドラマとかの撮影の時はどんな風に帰り道何してますか？もともとすごい寝る方で帰り道だったりとかは、バタン球ですぐ寝ちゃうんですけど、成長期を経て最近はあんまり寝なくなりました。大人になってきたんですね。そのだと思います。体が睡眠をいらなくなってきたのかもしれないです、それでも寝たいですけど、でもバタン球で寝ちゃうっていうのは最近なくなったなと思います。じゃあお家に帰ってからはこれから何しますか？帰って最近もう湯船に浸かるのが、大好きになった、はい、しっかりストレッチしてから寝るっていうのが、まあ一つこう決め事になってるので、いかにいい状態で湯船に浸かれるか。いい状態、まずは今ちょっとお腹空いてるので、ご飯食べたいなっていうのと、夜もちょっと寝る前、そのストレッチする前に一回、作業なるものをしてから、お風呂入って寝るので、作業っていうのはお仕事のこと？今日の復習と明日の予習と、ちょうどこう音楽番組の司会やってるんですけど、その、 次の月の曲が出てきたので、それを聞いて感想を
書き留めたりとか。結構じゃあ帰ってからなかなか寝る時間何時ぐらいに寝られるか。でも最近は12時には寝るようにしてます、うんうんうん、12時目標で、うん、ちょっと起きすぎて1時。あ、それでも早く寝るように1時には寝てますね。最近あれにハマってますよね。韓国のゾンビドラマみたいなやつ、プロテスカが実は好きで、肉が食べたかったんですよね。ちょっと言ってること違うけど。おかしいな。言ってること違うけど。